時折どっちもなるからね。そうね。おかき巻かないで。すごいよ、顔にうなりだよ、回れたの。本当についたよ、今。凍ったわ。はい、行くよ。嬉しそうです。若葉です。若葉にまたまるくんおちょくられてます。あれ。だからね、みんなケリーちゃんのままで行くんだって、マリちゃんもなんだ。